今日は花火で新たな産業振興に取り組んでいる大仙市にやってきました。早速お話を伺いに行ってきます。大仙市商工観光課の中川智晴さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。中川さん、大仙市では大曲がりの花火のブランド力を生かした産業振興に取り組んでいるそうですね。花火を活用して地域の活性化を図ろうと、大仙市大曲がり商工会議所大仙市商工会は平成26年3月に大仙市花火産業構想を策定しました。花火文化を伝える資料館の建設や日本屈指の製造技術を基盤とした新たな花火工場の整備、花火を支える人材育成研究開発などを行います。2017年の国際花火シンポジウムの開催も決まりましたよね。シンポジウムでは世界各国から花火師や研究者などが訪れます。日本の花火の素晴らしさを世界の皆さんに知っていただく大きなチャンスになりますので、地元の花火師さんたちも張り切っています。マティログさん、はい、今日は花火作りを見学してみませんか。お、やった、お願いします。小松煙火工業代表取締役の小松忠信さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。小松さん、今どんな作業をしているところなんですか。これ花火の形を決定するための仕込みと呼ばれる作業です。はい、花火の色を、発光させるための星と呼ばれる火薬とですね、もう一つは花火玉を直でドーンと開かせるための割薬、この二つの火薬をですね、紙の殻に配列をしてですね、丸い形もしくはキャラクターの形、そういったものをかたどるための作業をしています。日本の花火の魅力ってどんなところだと思いますか。いかに丸いものを丸く作るか、丸く演出するかということ、それと3色から5色といった色を変える、そういった技が優れているというふうに言われるんですね。そういう花火シンポジウムでぜひ海外の方々に楽しんでいただければなというふうに思いますね。皆さんの情熱を世界中の人たちに体感してもらいたいですね。それでは最後に中川さんの今後のビジョンを教えてください。全国に知られる大曲がりの花火を核として活性化に取り組み、地域を盛り上げていきます。さらに大仙市には毎月花火が打ち上がるイベントがあります。8月の本大会だけではなく、県内の皆様からは毎月上がる花火を見に大仙市へいらしてください。中川さん、小松煙火工業の皆さん、今日はどうもありがとうございます。プラスプラス秋田ふるさと村では12月26日から3月6日まで、不思議な世界が体験できる面白科学ワールドを開催します。またお正月は餅つき体験やお振る舞い、増田高校書道部による書道パフォーマンスもあります。ぜひお出かけください。小賀水族館ガオでは12月30日から1月3日まで、大水槽にナマハゲダイバーが登場します。また1月1日から3日まではイカスミとタコスミを使った書き初めや生き物にちなんだカルタ大会を開催します。年末年始は小賀水族館ガオにお出かけください。私の秋田ビジョン、花火と子育て頑張ります。